YOU!やったぜ。いいよ、行こっか。やっぱこれだよ、これ。はいはい。おい。なあ。うお。お。マジか。じゃ、そういうことで。よっしゃ。やば。うっ、吐きそう。やれやれ。本当にお前らだけで行くのかよ。心配すんな、多分大丈夫だ。行ってきます。ったく、
気をつけろよ。はい、では。夏休みスタートだ。表情が硬いな、長谷川警部補。カブラギ管理官、失礼、少々疲れまして。潜入捜査は久しぶりなので。気持ちはわからんでもない。怪盗団との接触は問題なく協力を取り付けました。しかしまだ白氷の上の関係、勘の鋭いメンバーもいましてね。ですが必ず信頼を得てみせます。さすがだな。私が見込んだだけのことはある。拾ってもらった恩がありますからね。今はあなたのために動くだけです。その調子で事件の真相をつかんでこい。だが情は移すなよ。奴らを逮捕するときはいずれやってくる。情？そんなものはとっくの昔になくなりましたよ。ならいい。あの子は元気にしているか。たまには家に帰ってやれ。いいな。はい。さすがにあの世界のことは言えねえな。もう少し情報を引き出さねえと。悪く思うなよ、怪盗団。俺は事件を解決できればそれでいい。利用するだけさせてもらう。なあ、今どの辺だ？そろそろ栃木県に入るみたい。結構来たわね。栃木か。栃木といえば徳川家康を祀る日光東照宮が有名だな。お猿さんの彫刻がとっても可愛いんだよね。見に行ってみたいな。あ、私イチゴ食べたい。イチゴ狩り行こうよ。餃子なんかも有名だな。宇都宮は餃子の聖地らしいぞ。いいな、餃子食いに行かね。お前らのんきなもんだな。まあ仕方ないわ。ずっと気を張ってはいられないし、話し合って決めたじゃない。北海道に急ぐこともできるけど、一箇所にとどまるよりはいろんな町を回った方がいいって。渋谷や札幌以外の町にもジェイルが存在するかもしれないものね。それに札幌のキングとおぼしき相手は8月8日まで帰国しないそうだからな。何にせよ俺たちにはまだ時間があるということだ。うん、それもそうか。けどさ、途中でジェイル見つけたら片っ端から調べるってことだろ。なんか俺らすげえことしようとしてね。スケールでかすぎだろ。それでもしジェイルがあるときはソフィアが知らせてくれるんだよね。任せとけ、多分大丈夫。神田よりの AI 来た。これなあ、お前ってマジで何者なんだ？私は人の良き友人ソフィアだ。出た、謎の歌。細かいことはいいじゃん。一緒にいればきっといろいろわかるよ。とにかくよろしくね、ソフィア。よろしくな、アン。そういえばマコちゃん、ずっと運転任せちゃってるけど大丈夫？一応私も免許は持ってるけど。春はまだ取り立てだし、できるだけ私が運転するようにするわね。他に誰か持ってる人いる？私はないんだけど。すまんが、ない。俺もまだなんだよな。早く取りて。お前は？まあ俺らようやく取れる年になったばっかだからな。ごめんね、まこちゃん。無理はしないでね。ねえ、その代わり休憩は多くなるかも。みんなの命を預かってるわけだし。全然 OK。 むしろ休んでもらわんと困る。
じゃあずっと誠が運転していくのか。ひとまずそういうことになるわね。大変だな。何か手伝えることあるか。それじゃ立ち寄れそうな場所を探してもらえる。そろそろ一息入れたいわ。そこでお昼にしましょう。オーケー、任せとけ。ちょうどいい川辺がある。川辺で料理か。旅っぽくなってきたじゃん。おお、なんかそれっぽいとこじゃん。だ大丈夫か。こんなリア充っぽいことして爆発しないか。っていうか天気も最高だし絶好の料理日和って感じ。早速作りましょうか。マスターにもらった食材があったわよね。みんなでお料理なんてなんだか新鮮。よし、メインディッシュは頼むぜ。用意は万全だ。おいしい。いくらでも食べれちゃいそう。ああ、この大自然がうまさをさらに引き立てる。残念だったなお稲荷。最後の一皿はこの怪盗双葉がいただいた。なんだと。無念。そんなに落ち込まないの。この世の終わりじゃあるまいし。本当か。ぜひ頼むぞ。いやー、くったくった、もう動けねえ。私もお腹いっぱい。紅茶でも入れてゆっくりしようか。賛成。あ、そうだ、後でマシュマロ焼かない。ぎお前まだ空気かよ。だってほら、甘いものは別腹だし。それじゃあお菓子と紅茶で休憩してから出発しましょう。だいぶ走った気がするが、今はどのあたりだ。もうすぐ仙台市に入るな。結構寄り道したけどジェイル見つからなかったな。ちょっと気が抜けちゃった。でもあんなのがたくさんあっても困るよね。もう暗いし続きは明日かな。そろそろ今夜車を止める場所を決めておかないといけないわね。つかまず飯にしね。仙台のうめえもんつったら何よ。仙台名物って言ったら牛タンかな。専門のお店がいくつもあるって。いや、腹ごしらえも捨てがたいが、まずは青葉山公園の仙台城跡へ向かうべきだ。かつてこの地を治めた伊達政宗公の銅像がある。独眼竜と称された男を一目見ておきたい。先にお風呂入りたい。車で寝るにしろ汗ベトベトじゃやだ。やれやれ、見事に意見がバラバラだな。どうしよう。こういう時こそ私の出番だな。車中泊家の駐車場、牛タン屋、伊達政宗に風呂屋、任せておけ。全部含めた最適経路出してやる。ソフィアってそんなこともできるんだね。特別なことはしてない。検索して適当に並べてみるだけだ。まずは青葉山公園の駐車場に車を止めて、伊達政宗騎馬像を。あれ、はあ、
ん？どうした？匂いがする。この町にジェイルがありそうだ。おい、マジかよ。つか、そういう感じで見つかるもんなのな。確かなのか、ソフィア。多分、距離があるせいかはっきりしないが、渋谷と同じような感じがする。じゃあ、このまま仙台に向かうわね。もう少しで着くと思う。どう、ソフィア、ジェイルの匂いっていうのはする？間違いない。この町にジェイルがある。本当にあったんだね。渋谷以外の町にもジェイルが。ジェイルがあるなら、この町でも何か事件が起きてるはずだ。そうね、まずは調べましょう。でもな、調べるって言ってもどうする？仙台の町は広そうだぞ。観光名所とかどう？人が集まるところなら噂も入ってきそう。ちょうどいい。ここは政宗公のいる青葉山公園だ。銅像とか別に明日でよくね？飯行こうぜ。飯。何を言う。銅像が明日までそこにある保証はどこにもないだろう。旅の出会いは一期一会。見ると決めたなら今見ておくべきだ。出た、お稲荷の謎理論。そういえば、まこちゃん、車中泊の許可って無事に取れた？ええ、さっき電話で確認したわ。寝泊まりする場所に関してはひとまず安心。それにここは観光客も多そうだから、ある程度話を聞くこともできそうね。銅像行ってみる？ここから歩いて近いんだよね。近いぞ、すぐそこだ。よし、行くぞ。政宗公が俺たちを待っている。無双できるぞ、きっと。やはり素晴らしい造形美だ。独眼流の威厳が伝わってくるな。あ、さすが仙台の象徴と言われるだけはある。次はぜひ昼間にも。なんだこれ、なんか貼ってあんな。プリンスオブナイトメア第1巻、20冊目重版出題記念。出題ってことは本の宣伝？許可を取ってそうでもないし、誰かのいたずらかしら。不届きな輩もいたものだ。己の利益のためにこんな張り紙をするとは。剥がしておきましょう。これでいいわね。で、満足したかよ、ユウスケ。ああ、おかげで政宗公に挨拶できた。みんな、すまない、時間を取らせたな。移動しよう。んじゃ、一箇所クリアだな。お次は牛タンディナーにレッツラゴーだ。にゃっはー、本場の味、グルメの我が輩をうならせてくれるかな。あ、すまん、猫の入店は厳しいかもしれない。なんと、あっちゃう。わあ、んだこれ、肉、あっち、柔らけ、うまっ。ちょ、リュウジ、こっち飛んでる。あ
ゆうすけ泣いてんだけど。普段ちゃんと食べてるのかしら。まあでも本当に美味しいわね。なあ、我が輩にも一口くれ。うるせえ猫だな。こいつから分けてもらえよ。いや悪いけど無理。ケチケチすんな。我が輩だって腹減ってんだぞ。バカ、でけえ声出すな。猫の声。やべえ。気のせいかな。君のとこから猫の鳴き声が。いえ違くって、ちょっと猫の声真似をしてただけで。ほらリュウジ。いや君、さすがにそれは無理があるよ。思うにメガネの彼のカバンの中かな。いや優しいね。分けてあげてるのかい。猫ちゃんともども、ぜひこのお店の極上の牛タンを味わってくれたまえ。そんな声でけえって。おっとごめんごめん、バレたら味わうどころか叩き出されちゃうね。ところで君たち、仙台の牛タンは初めてかな。付け合わせにはテールスープが鉄板なんだけど、テールスープにはコラーゲンが非常に豊富でね、美肌効果を求めて飲む人も多いんだが、一般的に経口摂取は効果が薄いとされている。だが効果があったという人の数も少なくない。人間の認識は曖昧なものでね、思い込みの力、いわゆるプラセボ効果だね。これおい、なんか話止まんねえんだけど。うちらのこと見えてる。この一方的な情報の圧力、古典的オタの匂いを感じる。カバンの中身はすんません。つーか、何が。ああ猫の話。大丈夫だよ、お店の人に言ったりしないから。ところで君たちは学生かい。そういう子もいるみたいだけど、君は違うよね。まだういういしさが残ってる。ということは次はいよいよ大学受験か。どこへ行くかはもう決めたのかな。って自己紹介がまだだった。私は一ノ瀬クオン。この近くの東邦大学で研究者として雇われてるね。よかったらうちの大学に遊びに来てみない。山奥だけど楽しいよ。この季節はクマも出るし。クマ。俺ら忙しいっつーか、やることあってあんま時間ねえっつーか。そうかそうか、若い時は何でもやんなさい。では再会を祈ってアメちゃんをやろう少年。はあ。それじゃ牛タンも堪能し終えたことだし、私はこの辺りで。さらばだバコードたち。ちょっと変わったテンションの人だったね。とにかく騒ぎにならなくてよかったわ。あの人に感謝しないと。すまん、我が輩としたことが。いや俺も調子乗りすぎたわ。ごめんねモナちゃん、後で笹かま買ってあげるから。あの焼き目ついてるやつか、楽しみにしてるぞ。いいね。ああもうヤバすぎるよね。ね、先生の新作がマジ最高でさ、徹夜で読んじゃった。しかも2晩連続。そういえば今日雑誌のインタビューで駅に来るとかって。見に行くしかないじゃん。さあ食べましょうか。今度は静かに味わうように。ういす。まさかの麦飯5杯おかわりだと。胃袋どうなってんだ。いやおかわり無料って聞いたら普通行くだろう。あ、まず並んだ肉の艶を眺め1杯、香りで2杯は硬い。それはお前だけだっつの。でも本当に美味しいお店だったね。ソフィアグッジョブ。
朝飯前ってやつだ。こりゃ店選びはソフィア担当で決まりだな。ってなんだあれ。夏目先生、新刊も最高でした。先生サインを、本にサインしてください。応援ありがとう。ああ待って待って、サインは一人ずつね。ああ悪いけど男性は後ろに並んで、レディーファーストだからね。なんだあいつ、すごい人気ね。新刊っていうからには作家さんかしら。へえ、やあ君たちもサインが欲しいのかい、それとも握手。え、その、はあ、君たちのように可憐なファンを待たせてしまうなんて。これお詫びに受け取ってくれないかな。大丈夫、ちゃんとサインは書いてあるから。あ、はあ、いえ、あの、おや、そうだったのか。これは飛んだ早とちりだったかな。プリンス・オブ・ナイトメア、作者はナツメ・アンゴ。そう、僕がそのナツメ・アンゴさ、よろしくね。プリンス・オブ・ナイトメアって政宗像の張り紙にあった。政宗像に張り紙だって。ああ、もしかするとまた僕の熱烈なファンの仕業かな。作品を宣伝してくれるのは嬉しいが、少々過熱気味なところがあってね。まったく困ったものだよ。どうかこの僕に免じて許してくれ。おい、その辺にしとけよ、困ってんだろうが。なんだい君たち、僕が声をかけたのはこの魅力的な女性たちさ。君たちは黙っていてくれないか。悪いけど俺らの連れなんだよ。ようなら俺が聞くけどな。この俺にそんな口を聞いてただで済むと思ってるのか。へえ、いい度胸じゃないか。夏目先生、そろそろ移動しなくては。チッ、それじゃあ僕は行くよ、これから雑誌のインタビューがあるからね。僕の本を読んでくれる全ての読者に心からの感謝と愛を。夏目先生、愛してます。もう無理、最高、明日もう10冊買ってお布施しなきゃ。なんだあの男。先生だかなんだか知らねえが、ムカつく野郎だな。変なやつだったな。だが周りの人は大喜びしてた。なんでだ。そりゃ周りがおかしいんだよ。同意見だな。お世辞にも褒められた人間とは思え。ハル、大丈夫だった。うん、ちょっとびっくりしただけ。なんであんなやつが人気なんだろう、全然わかんない。何か裏があるのかもしれねえな。例えば改心を使ってるとかな。まさか仙台のキング。ただの可能性の話だけどな。いや、ありえるんじゃねえか。あいつがキングならいろいろ納得だぜ。よし、車に戻れば PC がある。いろいろ調べられると思うぞ。おい、つけておこう。それじゃあ簡単に状況を整理しましょう。ソフィア、ここにジェイルがあることは間違いないのよね。市内に入ってますます匂いは強くなってる、間違いない。そしてさっきの男の人、
夏目暗号って言ったよね。そいつのことを軽く調べてみた結果、夏目暗号、文豪夏目漱吾の孫にして今をときめくラノベ作家、デビュー作プリンスオブナイトメアで爽快者大賞を受賞して華々しくデビュー。これがバカみたいに売れてんだよな。一巻だけで100万部突破。100万？それすごくない？いやいや、このご時世にデビュー作がこの部数なんて超ミラクルだぞ。 SNS も確認してみたんだけど、ちょっと異様な状況よ。夏目の信者たちがいろんなとこで暴れ回ってる。やつの本のキャラっぽい服を着てたって理由でその辺の人に殴りかかったなんて噂もある。ええ、しかも誰もそれを止めないどころか叩いてる節さえあるわ。政宗像に張り紙をするような連中だからな。節度をわきまえないのもうなずける。駅前でもファンの熱気がすごかったね。まるで何かの宗教みたいに。ネットの掲示板にもこいつ専用のスレが毎日100件近く立ってる。賞賛込めばっかだし、おまけに IP 調べたら全部仙台からだ。怪しすぎだろ。てか決まりじゃね？確かに。まだ俺たちは奴の実力までは測れてない。もし本当にすごい奴ならジェイルもキングも関係なくて実力で勝ち取ってるってことだよね。いやけどキングの可能性だってあるだろ。それを調べるための調査だ。明日は夏目に的を絞って情報を集めようぜ。もし奴がキングなら渋谷のように改心された被害者がいるかもしれない。ああ忘れてたけど、一応刑事のおっさんにも状況の報告はしとくか。そうだね。何か別の手がかりを掴んできてくれるかもしれないから。それじゃ明日に備えて今日はそろそろ寝よっか。でやっぱ俺らが上かよ。もうこれ外じゃね。てか狭くね。仕方あるまい。車の広さにも限界がある。それに言うほど悪くない。弟子たちが多くいた頃は狭いアトリエで雑魚寝など日常茶飯事だったからな。お前変にたくましいとこあるよな。てか普通に寝る流れになってっけど本当にいいのかお前ら。みんなで夜通しトランプしたり一緒に寝ながら星眺めるとかねえの。そういういかにも青春って感じのイベント起きねえのかよ。いやいや分かってるけど、もっとこう諦めろ龍二。明日も早いんだからさっさと休め。つかこの中に3人と1匹って暑くて寝れなくね。そうだな。真夏だというのに毛皮が目の前にあってはな。仕方ねえだろ、猫なんだから。猫じゃねえけど。男子うるさい。さ、左遷した。違う、そうじゃない、こうだ。よっしゃ。そうね。桃。
さてと、